小林正美は、日本のフィギュアスケート選手。パートナーは、下平澄子。東京都中央く月き島出身。1947年、全日本ジュニア選手権に出場し優勝する。1949年、全日本選手権に出場し、坂井克美に続き2位に入る。その後、1950年の全日本選手権では、有坂隆介 塩田直しに続き3位。1952年の全日本選手権でもチェイ・ジョンストン、エンデンに続いて3位に止まった。1953年、全日本選手権で念願の初優勝を果たす。1954年、国民体育大会に親の出身地である長野県代表として出場し、一般男子で優勝。同大会で長野県が優勝するのは、 初の開挙である。同年の全日本選手権では、大橋和夫、西倉幸男に続いて3位に入る。1956年、下平隅子とカップルを組み全日本選手権のペアで優勝する。同大会で男子シングルとペアの競技で優勝しているのは、小林と田村学と天野誠の3人のみである。1957年、 国民体育大会の一般男子で二度目の優勝を果たす。全日本選手権では、ペア競技史上初の二連覇を成し遂げた。日本スケート連盟フィギュア歴代記録男子シングル、アーカイブド2016年3月7日、アットザウェイバックマシン、国民体育大会結果、日本スケート連盟フィギュア歴代記録ペアアーカイブド2014年2月19日、アットザウェイバックマシン、 長野県ーと連名功績表彰者、ありがとうございます。